共生社会学講座の石井と申します。これまで当講座では新型コロナウイルス感染症流行下において認知症の方やご家族に生じた影響を明らかにするための一連の調査を行ってきました。この度これまでの調査結果を踏まえて感染症科公衆衛生学講座認知症の人と家族の会広島県支部日本老年医学会とともに認知症の方ご本人とご家族を対象として認知症症状などに合わせた情報と実際の行動プランをまとめた新型コロナウイルス感染症に対応するためのパンフレットを作成いたしました。本パンフレットでは認知症症状などに合わせた感染予防、感染拡大による介護保険サービスの縮小や本人や家族が感染した場合など感染拡大への備え、感染拡大下にあっても認知・身体機能を悪化させないための取り組みをご紹介させていただいております。このパンフレットを公表するにあたり認知症の方だけでなく地域の皆が社会とのつながりを保ちお互い支え合って一致団結して新型コロナウイルス感染症に対応していくことの重要性をメッセージとしてお伝えしたいと考えております。本パンフレットは広島大学共生社会学講座のホームページからダウンロードすることができます。読みやすいよう字が大きなパンフレットをご用意いたしました。認知症の方やご家族の方、知り合いにそうした方がいらっしゃる方、こうした取り組みに関心があり良くしていきたいとお考えの方、すべての方にご活用いただければと考えております。よろしくお願いいたします。